うわ、ああ、よく寝た。って、もう夜かよ。昼寝がマジ寝になってしまった。はい。起きたか、ユーリ。ボールフラム？うん。今起きたとこ。よし、間に合ったな。え？間に合ったって何に？いいから、中庭に来い。早く来い。絶対来いよ。待ってるからな。お、おい、ボールフラム？なんだ？あいつ。遅いぞ！ごめん。これでも急いできたんだけどな。お前を待つのは、もう、ゴリゴリなんだ。何かあったんじゃないかと心配したり、もう戻ってこないんじゃないかと心配したり、どこかでよその誰かと、とにかく、もう、ゴリゴリなんだからな！わかったよ。ごめん。わかればいい。よし、ついてこい。ここって、花壇じゃないか。相変わらず、色とりどりの花が咲き誇ってるな。こっちが、内緒のグエンダル。あっちは、セリの桃色吐息。それは、大地立つコンラート。で、うるわしのボルフラム、だろ？どれも嫁にも綺麗だな。当然だ。母上が品種改良して、庭師たちが精魂込めて手入れをしているのだからな。そんな威張らなくても。あれ、こっちにまだつぼみの花があるぞ。それは、新しい花だ。僕が品種改良した。ボルフラムが？すっげえ、そんな特技あったんだ。ユーリ、お前はまだまだ僕のことを知らなさすぎる。僕らは婚約者同士なんだぞ。お互いに歩み寄って、理解していく必要があるに決まってるじゃないか。お互い、ねえ。なんか、俺にばっかり歩み寄らせようとしてるような。それは、お前がヘナチョコで、僕が手綱を締めないとフラフラするからだ。そういうお前はどうなんだ？本当に後ろめたいところはないのか？あるはずがない。僕の心は、いつだってまっすぐに。そんなこと言って、一番最初に結婚の約束をした相手は俺じゃないだろ？誰がそんなデタラメをお前に吹き込んだ？デタラメじゃないだろ。俺、子供のお前がセリ様に求婚してたこと知ってんだぞ。あ、母上に聞いたのか。まあ、確かに。そんなこともあったな。昔の話だ。遥か昔の。でも覚えてた。悪いか？いや、素晴らしいと思うよ。そこがボルフラムのいいとこだ。けど、ユーリ、お前は時々、僕さえ知らない僕を見つけるんだな。何を言って、あ、見ろよ、つぼみが開いていく。驚くことはない。これは夜に咲く花だ。へえ、黄色い小さな花がたくさんついてキラキラしてる。綺麗だな。名前はユーリの流星群としたからな。え、文句を言っても遅いぞ。もう決めたんだからな。文句なんて。嬉しいよ、すっごく。いい名前だと思う。そうか。この花を見せたくて、俺を中庭に呼んでくれたのか。いつまでも眠りから覚めないから、開花に間に合わないかと思ってハラハラしたぞ。待ってろ、今摘んでやる。あ、ストップ。いいよ、このままにしておこう。俺、見たくなったら、ここに来るもん。その言葉を
忘れるな。どこに行っても最後はここに戻ってこい。約束だぞユリ。ああ、約束する。だからもう心配すんなよ。俺たちの約束を流れ星のようなその花が見ていた。